地上げ屋同士知能粛清か。どぎつい題をつけますな。トントみてえに言うなよ。うちの地上げ屋じゃねえか。まさか商社が地上げもできねえしな。我々建設業者だって土地なしじゃねえ。ビル建てられませんからね。 거물급 정치인들과 건설업자들의 만찬 모임. もう100億から突っ込んでますしね。金利だってバカにならない。それにこの界隈で超高層ビルが1本建つだけの土地ってのは今んとこ国運じゃないですから。ここは一つ漆原先生に大号令を発していただけませんと。わしが直接地上げにタッチするわけにはいかん。おい、猿渡。お前地上げ屋のいいの知ってるんだろ。 그들은 우르시바라 의원을 중심으로 땅 투기를 통해 자신들의 배를 불리려 하고 있었는데 館長様、お目覚めの時間ですわ。 사이비 종교 하늘의 길 교단의 관장 오니자와와 그의 비서 시게코, 그리고 종교법인을 이용해 탈세를 하고 있는 오니자와를 몰래 조사하는 마루사 직원들. 天の道教団なんて聞いたこともなかったけど結構騙される人いるんだな。 하늘의 길 교단은 약 10만 명의 신자들이 있는 사이비 종교단체로 여교주를 신성한 존재로 여기며 섬기고 있었는데 ご教祖様が身を清められたご聖水です。霊の力が込められておりますよ。お願いいたします。お願いです。お願いです。助けてください。私ども一家の生きるか死ぬかの瀬戸際なんです。話は聞いてあげましょう。困っている時はお互い様ですから。サラ金に追われて一家心中寸お前らしい。願いです。500万。今日中に500万。それで死なずに済むんです。この男の仕事なんですが、中央駅の手荷物預かり所の主任だって言うんです。コインロッカー代わりに使われてはどうかと。 사채업자의 독촉에 시달리던 남자는 교단의 실권자인 오니자와 관장에게 자신의 딸을 담보로 맡긴 채 500만 엔을 빌리게 됩니다. 鬼沢先生にお願いしたいのはこの先の約50所帯です。なかなか皆さん出て行ってくださらない。 의원들은 빌딩을 짓기 위해 그 지역에 살고 있는 거주민들의 강제 퇴거 진행을 오니자와에게 맡겼고 その中でもこの米田と清原ってな立ちが米田ってのは司法大の教授です。インテリか。それはタチ悪いよ。連中世間知らないから。清原ってのはもっと立ち上がる。これは写真週刊誌専門のカメラマンですよ。あとはこの先に大衆食堂が一軒自治会の会長でね。いやーなかなかしぶとくて歯が立たない。 정치인들과 손을 잡고 종교범인을 이용해 땅 투기를 하며 탈세를 하고 있는 오니자와를 추적하기 위해 그를 감시하는 마루사 소속 이타쿠라. マンション、住宅等整理の必要なものが50ほどある。底違いは済んでいる。あとは居住者に立ち退いてもらうだけだ。報酬は会長が1件あたり1000万出してくださる。今日からここを会社にする。金の出し入れは君もさ、お前がやれ。わしがすぐ会社作ってお前が社長だ。博士、お前が手伝え。会社作ったらすぐ口座開け。地上げのコツはただ2つ。愛情と脅しだ。 정치인들의 의뢰를 받은 오니자와는 다시 야쿠자들을 모아 돈을 주며 일을 진행시키게 되고 問題は愛情だ。愛情とは何か。相手の家庭の状況を把握してとことん面倒を見ることなんだ。 거주민 강제 퇴거를 위해 남아있는 거주민들의 맨션 빈집으로 노숙자들을 투입시키며 작업을 진행하는 야쿠자들. 사나운 개들까지 동원하며 거주민들을 불안하게 만들었고 この401入る。さようなら。犬は規則です。犬がどうかしたか。なんとありません。この店はな、俺の親父とじいさんが汗水垂らして築き上げた店なんだよ。誰にも売るつもりはねえ。お宅の娘さんいいとこへ勤めてるな。 영업 중인 가게를 찾아가 가게 주인의 자녀들까지 거론하며 협박과 회유를 이어나갔지만 쉽게 해결되지는 않았는데 てめえ俺たちを。この大衆食堂は俺がケリをつける。この中でタチの悪いのは写真週刊誌の清原だが、とりあえず電話と脅しだ。
1000回目標1日24時間電話をしろ 그때부터 키요하라의 집에 쉴 새 없이 걸려오는 전화와 공사소음, 쿵쾅거리는 음악 소리까지 총동원해 그들을 괴롭히기 시작했고 ああ、清原さんの奥さん、私だ。マサインターナショナルの猫田です。そろそろ売ってくれねえかな。上の子どうしたの？ユリアちゃん。 키요하라의 아내는 이 모든 협박들에 지쳐 남편에게 그냥 집을 팔고 나가자 말하는데 限界よ。この責任どう取るんだよ。責任とおっしゃってもですね、清原さん、うちは銀行でございますからね。マスコミをなめるんじゃないよ専務。山銀が土地転がしのためのダメ会社に100億以上の金を出していることは歴然たる事実じゃないですか。 은행 전무를 찾아가 협박하며 따진 키요하라를 만나기 위해 그의 작업실에 찾아간 오니자와 マスコミに叩かれて金融に手を引かれるとこっちはお手上げになっちまうんだよ。ただそういうことになるとあんたもただじゃ済まなくなるんだよ。これ何百億というプロジェクトだからね。はい。 오니자와는 키요하라에게 돈가방을 건네며 협상을 제시하는데 5000万これ領収書のいらない金なんだよ。よし、じゃあお互い恨みっこなしだ。ちょっと待て。まだ一つ用が残ってるんだ。これに署名して反抗してくれ。この家の明け渡し承諾書じゃないか。 하지만 오니자와는 그가 돈가방을 받는 장면을 몰래 촬영해 언론에 퍼뜨리겠다 협박하며 살고 있던 집의 명의를 넘기게 만들었죠. 한편 돈을 빌려주며 담보로 맡았던 그의 딸 나나는 오니자와와 연인이 되었는데요. ママのこと好き？すっごく疲れてるみたい。横ちゃん、おはようございます。いいニュースだ。今日から君のアシスタントがつくぞ。本当ですか？東大法学部でだ。10年もすれば我々の上役かもしれない。 일이 많아 버거웠던 이타쿠라에게 새로 입사한 조수가 대치되는데 手を出すんじゃない！何をやってるんだ君は。名前は？三島です。よしついてこい。はい。このラブホテルな、このナイトクラブ、このソープランドとあちらのパチンコ屋、みんな鬼沢が影のオーナーだ。ダミーを使って売り上げを3割ぐらい向かせてるんだよ。抜いた金はどこ行きます？鬼沢の宗教法人さ。ここが鬼沢が地上げ中の場所だよ。連中この辺り一帯を地上げして高層ビルを1本建てようってわけさ。 시차를 하던 중 나가지 않겠다 고집부리며 버티던 가게로 화물 트럭이 돌진하는 것을 발견한 이타쿠라. 止めろ！はい！早く止めろ！もたもたすんな！早く止めろ！ 운전자 없이 브레이크가 풀려있던 대형 화물 차량이 가게와 충돌할 상황에 조수 미시마는 차량에 올라타 간신히 멈추게 됩니다. もうこれ以上のロシアンセーブルはございませんですよ。いくらなの？はい。いかがでしょう。いいわよ。いつものように鬼沢の口座へ回してちょうだい。 하늘의 길 교주는 종교법인의 돈으로 고가의 사치품을 사며 펑펑 써대고 있었고 그녀의 그런 행보를 이타쿠라는 주시하게 되죠. 県内税務署だ。あら、先輩。君らを見込んで頼みがある。私も一緒に連れて入ってくれないか。それまずいですよ、板倉さん。鬼座にとってはこの宗教法人が巨大なハンドバッグになってるんだ。これを突破するには一度中に入ってみるしかないんだ。 이타쿠라는 우연히 만난 세무서 후배들에게 부탁해 하늘의 길 종교단체의 본거지에 불법 잠입하게 됩니다. 当方で宗教法人の公益事業としてやっておりますのが、さあどうぞこちらへ。 세무서 직원들과 함께 내부를 둘러보던 이타쿠라는 교주의 방에서 고가의 옷들을 발견하게 되고 こちらは教祖様、税務署の皆さんで。パラコートでございますね。ロシアンセーブでございますか。これはどちらでお求めになりましたもんでしょうか。これはどこだったっけ？これはすべて信者からのご寄進です。教祖様が個人的な目的に使用なされた場合は、これは宗教上の寄進とはみなされません。教団から教祖様へ現物給与がなされたということで、源泉所得税の対象となります。 事前通告なくしかも官庁不在の調査は一切無効である。刑務所は帰れ！ 사전 통보 없이 조사하는 것은 불법이라며 세무서의 조사를 막고 밖으로 쫓아내버리는 하늘의 길 신자들. 君のやったことは明らかに規制犯じゃないか。ともかく急なことだったもんです。言い訳はいらん。
이타쿠라는 세무서 직원을 사칭하여 잠입한 것에 대해 규율 위반이라며 상사에게 된통 깨지게 되고, 私ね、こちらの鴨内くんに買ってもらうことにしたから。そちらに売るのは私の自由だろ。今自治会でどうしても首縦に振らないのが6件残ってるわけだからね。あんた方の出方次第では先生がこの6件まとめてやってもいいと言ってるんだ。なるほど。 오니자와는 악질 리스트 3대장 중 한 명인 대학 교수 요네다를 만나 협상을 시도하는데, ね、わかりました。6億で手を打ちましょう。銀座で手打ちだ。一つパーッと引きましょうか。茂子クリスティに呼んでおけ。じゃあ先生の老後を祝って。第二の青春と言ってくれよ。第二の青春。 오니자와는 뒤풀이 장소에 비서인 시게코를 불러 대학 교수 요네다와 잠자리를 하도록 지시하고, お金はいらないわ。 미리 잠복하고 있던 야쿠자들에게 잠자리 사진을 찍어 그를 협박하도록 한 것이었죠. 教授会の席上でこの写真配られたくなかったらマンションの6軒話つけてくれ。これが追い出しの手数料だ。1000万円ずつ50件分で5億。それからこれが俺の取り分で1億だけ申告してるからな。あとお前のとこに行ったことにする。領収書書け。これがな、お前の領収書代の3億だ。それからこれが漆原の礼金の3億。 우르시바라는 오니자와에게 받은 3억을 또다시 여러 사람에게 뿌리게 됩니다. おお、猿あたり3000万ですか。よく働いてくれたからな。奈良原、根室、江戸、大船渡ね、野党も入ってる。お味はどうでした？ああ、結構や。それにこの小いまりがよう入るわ。それ私が買ったのよ。私衝動買いの名人なのよ。この人が女作るたんびに衝動買いするのよ。この毛皮もそうです。これはね、このすべたのことに目をつぶってやる代金よ。この人の心はね、とっくにあんたから離れてるわよ。早く別れなさい。 하늘의 길 교주와 관장은 사실 부부 사이였고, 나나는 오니자와의 아이를 임신해 후처로 들어앉게 됐죠. いや、わしは真珠に持ってる小さな鈴な。あれちょっと手放そうと思うよ。いくらだ。壺25として18億だよ。税金払うのがアホらしいだけや。かが借金踏み倒してくれると一番いいんだがな。おい、ちびまさん。お前な、18億借金しろ。俺が貸してやると言ってるんだ。しかし担保が。担保？先生の18億の土地だ。先生の保証でお前は金を借りる。借りたはいいが返せない。先生どうする？本当に土地取られるの？はい、その通り。しかし先生は土地を売ったんじゃない。借金が返せなくて取り上げられた。大仏弁済ってやつ。したがってこれ税金はかからないんだ。金はどうなるんじゃ？最初ちびまさのところに入った金はそのままちびまさを素通りして先生の懐に入ってるんだよ。 오늘도 변장을 한 채 오니자와를 염탐하고 있는 이타쿠라. ここだと思ったもんですから。うわー、すごいリアリズム。あそこにソープランドがあるだろ。あそこに入ってきてくれ。鬼沢には必ず隠し事務所がある。あの店の売り上げを誰がどこへ運んでるのか、それを探り出してくる。 오니자와의 비밀 사무소를 파악하기 위해 미시마는 그의 가게에 손님으로 위장해 들어가게 됐고, ビール券なんだけどさ、これお父さんに送ってやんなよ。お父さん喜ぶわ。優しいのね。ビール券で泣かせて聞き出した？ためえな。で、金を持ち出してるのは誰だったの？マリちゃんって店長のこれです。店一番の名機だそうです。あれがマリちゃんです。 직원의 정보대로 오니자와의 돈을 옮기는 마리, 그리고 그런 그녀를 추격하는 이타쿠라와 미시마. 돈은 중앙역 수화물 보관소의 주임에게 전달됐고, 그곳은 코인라커 대신 돈을 옮기는 장소로 이용되고 있었죠. 厄介なとか付けやがったな。あのバッグの柄だけが頼りですね。違う。紛らわしい袋持つなよ、まったく。 그때 차에서 내려 수화물 보관소에서 짐을 찾아가는 여자를 본 이타쿠라. あ
あの女。だって板倉さん紙袋じゃないじゃん。あれ鬼座の小さい女中だ。え？紙袋はバッグだから間違いない。 돈을 가져가는 여자가 오니자와의 비서인 것을 알고 시게코가 돈을 가져간 게 확실하다며 그녀의 뒤를 쫓게 됩니다. なるほど。ここが隠し事務所か。おそらくここで大規模な帳簿の改ざんが行われてますね。これが認可の時の申請書ですよね。 그렇게 오니자와의 비밀 사무소를 알게 된 이타쿠라는 이번에는 종교법인의 승인 절차에 문제는 없었는지 확인해 보는데 これが住職か。こんなボスあの寺で見かけたことないよな。ありませんね。せっかくおいでてくれたんじゃが、私らはもう今は住職しおりませんのよ。この写真覚えておられます？だいぶ古い写真ですな。確か鬼沢とか言うたの。その人がこの今朝と衣をもっと入れて写真撮らせてくれ言うてな。そしてハンコがいるじゃない言うてな。ハンコも貸してあげたんや。その人に1万円もらったんだがな。 더 명백한 증거를 확보하기 위해 분장을 하고 다시 한번 종교단체의 본고지에 잠입을 시도하는 이타쿠라. こちら駆け込み寺だと聞いたもんで夫が知らんなんですいつもなら我慢するんですが今日は日本刀を振り回したもんでまあまあかわいそうに。 리얼한 분장과 연기로 하늘의 길 본고지에 무사히 들어가게 된 이타쿠라는 신자들 사이에 끼게 되는데 教祖様のご祈祷で体の中から悪霊が出ていくのです。今日は持ち合わせがないんですご祈祷料はお志で結構です。お気持ちの尊さに変わりはありません。あのご本尊をご覧なさい。なんだかわかりますか？天然の宝玉です。あれと同じものが世界に3つあり、3つを持ったものが世界を征服すると言われている。あの一つはどうして手に入ったんです？教祖様の霊の力でたった10億で手に入ったのですよ。もう10億はこれ全て信者の皆さんの尊いお志ですよ。 광랄의 댄스 타임과 비슷해 보이는 퇴마 의식을 진행하는 하늘의 길 신자들과 교주. 이타쿠라도 의심받지 않기 위해 그들처럼 몸을 흔들어대며 자연스럽게 신자들 사이에 합류했고 신자들이 모두 잠든 후 교단을 살펴보던 이타쿠라는 발걸음 소리에 잽싸게 숨게 되는데 불상 뒤에 있는 비밀의 문을 열고 계단 위로 올라가는 오니자와의 모습을 보게 되죠. 花村たちの努力により鬼沢が宗教法人をハンドバッグ側に使っているという実態が浮き彫りになり本日裁判官の令状が取れた 드디어 결전의 날이 다가왔고 오니자와의 종교시설로 강제조사를 나가는 마루사들. 国税局査察部の者だ法人税法違反の疑いで強制調査を行う 국세국 사찰부에서 들이닥치자 경보를 발동하며 도망가는 종교 관계자들과 착오를 통해 밖으로 탈출하려는 오니자와. どんどん行け。通りたければ私を引いて通りなさい。国税局査察部の者だ法人税法並びに所得税法違反の疑いで強制調査を行うお宅の宗教法人は設立時の申請書の内容に疑義があるので法人格に問題があるらしいんですな 같은 시각 마사의 회사에도 마루사들이 들이닥쳐 조사를 진행하고 있었는데 まずいですよ9億の入金があるんですがねこれが消えちゃうんですよこの9億をですな猫田は8人の子分と1億ずつ分けちゃってるんですよところがですなその子分は今度またもう一つ下の子分に1000万ずつ分けちまうそれをもらったその下の子分はそのまた下の子分に100万ずつ分けちまう最終的にはどうなる？全部5万円以下の領収書になってます1万枚以上ありますとても調べられるもんじゃない完全脱税です国税局査察部の者です法人税法違反の疑いで強制調査にします 오니자와의 비서 시게코의 집에도 마루사들이 찾아갔으나 그녀 역시 문을 열어주지 않으며 피하였고 それましたよ外回っています事件調査中なんですがちょっと2階を貸していただけますか 그녀는 베란다를 통해 위층으로 올라가 남의 집에서 나오지 않고 버티고 있었는데 이타쿠라 일행은 불상 뒤에 있는 비밀의 방으로 올라가려 하지만
계단을 올라가면 벌을 받는다는 말을 뒤로 한 채 한 명이 위로 올라가 보지만 알 수 없는 이상한 소리와 함께 머리가 깨질 듯 아팠고 홍철관도 똑같은 소리로 머리가 깨질 듯 아파 쓰러지지만 그 순간 소리의 원인인 스피커를 발견해 무사히 스피커를 끄게 됩니다. 비밀의 방을 발견하고 조사하는 사찰부 직원들. おいどうだなんか出たか。いやー今のところありきたりの書類ばかりで決定的なもの何もありませんね。あしゃまさインターナショナルのチリマせん。おいお前ら俺を逮捕せんかい。去年村田六商事から漆原先生に政治献金ってことで3億その3億わし使い込んでしもた。わし一人で使いました。 오니자와는 자금의 출처와 사용처, 영수증 등을 완벽히 준비해뒀고 우루시바라 의원이 3억에 대해서도 마사로 덮어버리려 하는데 시게코가 무단 침입한 집에 주인이 돌아와 문을 열어줘 미시마도 시게코를 잡아 증거물을 압수하고 4つの店で1日に除外する額だね。お兄さん、喋って楽になっちゃいなさいよ。金は3億まで持っていけないよ。あんたちびまさという男に18億もの金貸して貸し倒れになってるね。いや私たちは属時は分からんのです。貸し倒れの大仏弁済で議員の漆原からちゃんと土地を取り上げてるじゃないか。漆原とちびまさはどういうつながりです？多分親戚。どういう親戚？いやそこまではよ。その程度の男でよく18億も貸しますな。東京が国際的な情報都市として世界の金融センターになるためにはな、世界中の企業を東京に集めなきゃならねえんだよ。そのためにはオフィス面積が絶対的に不足してるんだ。その不足を埋めるために高層ビルを建てるしかねえだろ。高層ビルどこへ建てるんだよ。こんな土地どこにある？法律でも改正して私有地を取り上げるか。そんなことはできねえやな。だから俺たちがやってるんだよ。政府は大企業のお偉さんたちがな、自分の手を汚すか？俺たちやらなかったら東京なんてな、すぐに香港にその地位を奪われちまうんだよ。日本がどうなっても構わねえってのか。 피조를 받던 오니자와는 요령을 부려 구급차를 타고 병원으로 빠져나가는 꼼수를 쓰는데それにしても階段の上の隠し部屋作っていてよかった。それじゃあ館長はご存知なかったんですか？見つかっちまったのか。ノートはどうした？あの部屋のものは一切合切連中は取り返してこい。天の道教団から参りました。ちょっと業務上のことで帳簿を調べたいので、階段上の金庫室からお持ちになった分を見せていただけますか？金庫室から押収した物を調べたいらしいんですが、どうしますか？業務の継続を必要以上に妨害してもなんだからな。5号室で見せてやれ。 비밀의 방에 둔 노트를 찾기 위해 국세국을 찾아가 증거물 열람을 신청하는 오니자와의 부하들. 마르사 고와이요토. 오니자와의 부하들은 장부가 보관되어 있는 창고 열쇠에 본을 뜨는데 성공하고 그걸로 열쇠를 복사한 후 다시 국세국으로 잠입하는데 성공하게 됩니다. 모든 직원들이 퇴근한 뒤 장부가 보관되어 있는 곳을 열고 들어가 장부를 다시 손에 쥐고 나오려 하지만 문이 열리지 않았고昨日連中が調べに来た金庫室のボツな、あれもう一度調べ直してみる。はい。誰かいますか？ 다음 날 아침 오니자와의 장부를 다시 검토하기 위해 보관실을 찾은 이타쿠라는 미처 빠져나가지 못한 오니자와의 부하와 마주치게 됩니다. 나이프を渡しなさい。今なら建造物不法侵入、公文書破損ぐらいで済むかもしれない。なんだこのノートは。おかしいですね。
数字がパラパラ並んでるだけですね。だいたいこれ金額なのか暗号なのかどっちなんだ。ちょっと待ってください。この白いところが文字だとすると、もう一冊ノートありましたね、鬼沢の日記。そうだ、そうに違いない。この日記の数字の部分だけこちらに書いたんだ。ほらいいですか、同じページだ。追い出し手数料1000万かける50。鬼沢10億。領収書猫田より9億。猫田3億。漆原3億。解けた。これ地上げと政治家への闇献金のノートですよ。なんだ貴様、これは取り調べじゃないか。いえいえ、とんでもございません。ございません。実は鬼沢鉄平の達成を立証するための証拠固めを行っております。통찰관은 비밀 정보를 토대로 주변 관련인 중 사우와타리 의원의 참고인 조사를 진행하는데 漆原先生のところから先生に3000万の金が流れてますな。無礼なこと言うな。漆原先生のところから与野党を含めて30数名に金が配られてる。これ以上私に言わせんでくださいよ。先生、漆原先生から金もらわれたんでしょ。何と言ったらわかるんだ。もらうもんだ、もらっとらん。この話、この席から外へは一切出ない。もちろん申告漏れがあったら税金はいただきますよ。でも先生の秘密は私の胸だけにしまっておくから。 사루와타리 의원은 통찰관의 말솜씨에 넘어가 중요한 진술을 해버리고 バカ者！余計なことをベラベラ喋りくさって相手はそれをとっかかりにしてちびまそうをしらい上げるだ。そのトロシの確保保証裁判の一件も明るみに出てやらだろうが。 여러 가지 증거와 진술을 토대로 마사를 잡으려는 찰나 마사가 누군가에게 습격을 당해 살해되고 맙니다. ちびまさが死んだよ。あんたが殺させたのかね。いや、殺したのと同じだろうが。何もかもあいつに追っかぶせてやばくなったらトカゲの尻尾切りのように気にするつもりだったんじゃねえか。 병원 치료를 받고 다시 국세국에서 조사를 받는 오니자와 地上げの手数料収入10億。これを個人の所得として認めなさい。10億？それはどういう話なの？鬼沢さん、ご本尊見せてもらったよ。10億かかったそうね。そうだ。ご本尊手に入れるのに10億かかった。あんたそう言って信者の寄進集めたわね。川崎の加藤工芸社知ってるね。ガラス工芸の会社だね。これはガラス玉だ。10億どころか1000万の値打ちもないじゃねえか。あんたの注文で作らされたと工芸社の社長もちゃんと証言してますよ。そんなはずはないだろう。どけ。 오니자와의 밀침에 넘어진 이타쿠라는 맞은편 건물에 스나이퍼를 발견하고 몸을 날려 오니자와를 구하게 됩니다. あんたもトカゲの尻尾なんだよ。さあ話してちょうだい。赤ちゃん生まれるんでしょ。お父さんいなくちゃかわいそうよ。 오니자와는 암살 시도와 세금을 피하기 위해 자신의 무덤으로 만들었던 곳에 자신의 아이를 임신 중인 나나와 함께 로주에 숨어버리고 早く生まれてこいよ。ドルと一緒に戦うんだ。負けてたまるか、畜生。どんなことになったって俺の財産は小ゆきもしねえんだ。取れるものなら取ってみろ。案外地上げ早かったですね。いい地上げを使ったんだろう。うちはその辺抜け目ないから。地上げ屋が270億で全部きれいにして、うちはまたそれを損保へ370億で転売したって本当ですか？まあそんなところだろう。大臣を借りた。 국세국의 흔듦에도 끄떡없이 살아남은 정치 관료들의 태어난 행보. 이를 철망 뒤에서 절망스럽게 지켜보는 이타쿠라와 동료들의 모습으로 영화는 끝이 나게 됩니다. 今じゃしがない査察官